ツでこのバラクーダ関係が解決するとは思ってないんだけど。この扉の先がスイートルーム。いよいよボスとご対面ね。連中の親玉だ。どうせろくなやつじゃねえ。今のうちにしっかり準備しておこうぜ。見た目はええけどこの水路とか作ったら掃除大変だろうな。水垢、水ゴケ。なんで千歳が驚いてんの。入ったことねえな。どうだ、実に美しい景色だろう。だが100年前までこの辺りは見渡す限りのタロイモ畑だった。当時のハワイは農業くらいしか産業のない島でな。それを白人の資本家が作り変えた。畑を潰しカリフォルニアから運んだ白い砂を敷き詰め、 そして著名な建築家を使っていくつものホテルを打ち立てた。白い砂って今目の前に広がるこの光景は偽りの作り物というわけだ。何が言いてんだ。偽物は時として本物以上の価値を持つということだよ、春日一番さ。私がバラクーダを仕切っているドワイトだ。久々のドンドンだったな。俺の名前をご存知とは光栄だ。日本人にはひときわリスペクトを抱いていてな。100年ほど前、私の祖国には多くの日本人が移民にやってきた。彼らのおかげで農地が耕され国が栄えたんだ。ブラジルか。なるほどな。しかしここまでたどり着くとは驚きだ。ハワイの話か。と言ってもお前に驚いてるわけじゃない。私が驚いてるのはそこの女にだ。私を裏切るとは大した度胸だ。ごめんね一番。私ボスの書斎を漁ってたら手下に見つかって逃げたって言ったでしょ。まあ、全然信じてねえけど。あれ嘘。本当はその場で捕まっちゃったの。だがそこへ春日、お前ら侵入者の知らせだ。私は千歳に選択肢を与えた。ここで私に殺されるか、私のために一仕事するか。仕事？さっき言ったでしょ。ボスの命令でわざと危険な方向に一番たちを誘導しているって。あれ本当だった。だがどこで気が変わったのか、そいつは本来誘導するルートを途中で変えた。結果まんまとお前たちはここへたどり着いてしまったというわけだ。そうか、あのエレベーターの時か。あ、道間違えたって言ってたあれか。一応聞いておこうか千歳、なぜ私を裏切った。春日さんたちにつく方が私にとって都合がいいって思っただけよ。だってこの人すごいバカだからな。こんな考えに裏表がない人初めて見た。あんたの命令聞いたところでこのまま生かされるかなんて分かったもんじゃないけど、それは春日さんの言うことは信用できる。だって人の裏書くなんて頭持ってないもの。言ってくれるぜ。なるほどな。私を裏切るとどういう報いを受けるのかは分かってるのか。さあね。やれやれ、富士宮家からこんなおてんばが生まれるとは。親御さんもさぞ気苦労が絶えないことだろうよ。あんたなんでそれを。知らないとでも思ったか。我々バラクーダの商売相手は世界中に及ぶ。日本の名家なんて当然の知識だ。
それに最初に見た時からお前の所作が上流階級のそれだということは分かった。まあ、ちょっとおかしなやつが来たら素性は調べるような。だからいずれ利用できると踏んで囲っておいたのだ。春日たちを死に追いやるよう命じたのも自分のせいで彼らを死なせたという責を負ってくれればよりコントロールしやすくなるという思惑からだったが。よく喋るな。それはまあいいだろう。心配するな。お前は殺さん。実家を絞れるだけ絞り取るための材料に使わせてもらう。このゲス野郎。さっきは褒めてくれてありがとうよ、じいちゃん。相変わらずね、一番。怒ってないの？言っただろ、じいちゃんを信じるって決めたのは俺なんだ。ほんとバカよね、あんた。おしゃべりはそこまでだ。いや、俺の要件がまだ終わっちゃいねえ。ドワイトさんよ、2012年10月7日に起きた強盗事件覚えてるか？被害者は名打ての不動産会社社長コニー田中。取引先に向かう途中のハイヤーが襲われ、現金でいっぱいのカバンが奪われた事件だ。その事件がどうかしたかね？大した証拠もないまま犯人に仕立て上げられたのが俺だ。ああ、お前がそうだったのか。その説はどうもありがとう。一応相手知ってくれるんだ。認めるんだな。相手せんかと思った。ローマンを使っててめえんとこの罪を俺にかぶせたって。さあどうだろうな。ドワイトさんよ、俺からも聞きてえことがある。あんた茜って女の人を探してただろ。もしかしたらあんたはもう茜さんを見つけてるんじゃねえのか？お前らに残された道は一つだけだ。まあゲームだからだろうけど、速やかにこのフロアから出ること。ボスが戦うよな。生ゴミになった状態でな。これは私の故郷でマチェテと呼ばれているナイフだ。国の男たちはこれ一本で何だってやってのける。ジャングルを切り開き、動物を仕留める。ハワイじゃ開きを作るのにもってこいだ。超党だ。 Today I'm going to give you boys a live demonstration. Time to bleed! おかしい経験やったとしても年取ってからやりたくないやな。やっ、せいや、春日の動きが面白いよな。QTA 挟まれそうで嫌だな。任せといて。どうしよう、治療を抑えとく。俺のベースあるからな。ちょっとポジション悪いな。うわっ、富澤にボス殴らしたろ。恨みを晴らせ。ぶちかます。全力で行くよ。俺の番だな。行くぜ。行けるかな。ほら、相手してる。
任せといて。俺の番。いつでもどうぞ。とばんか。キューティーか。まあやはりレベルさ。アカネさんはここにいるのか。確かに我々は彼女を探している。だが発見には至っていない。疑うのならこのフロア中を好きに探すがいい。なぜお前らバラクーダが彼女を探してるんだ。多分依頼じゃねえのと思うんだけど。それは知らんのだ。知らねえで探してんのかよ。誰から頼まれたんだ。正確に言えば彼女を探すよう依頼があった。我々はそれを受けただけということだ。依頼？誰からの依頼だ。それも不明だ。だが依頼主は私のアドレスに直接依頼を投げてきた。受けるんだ。そんな情報そうそう漏れるものではないし、頭金と称して100万ドルの入金があった。仕事が成功したら900万ドル追加で支払うとの条件でな。女一人捕まえるだけで1000万ドルだ。怪しいか。乗らない理由はない。くそ、なんかねえのか。アカネさんなりその依頼主につながるような情報はよ。あればとっくに我々が利用している。皮肉なもんで、その言葉は信用できるぜ。アカネさんの方の話は片がついたってことでいいか、カスガ。ああ。じゃあ次は俺の用事だ。おっ、泣いちゃうかと思う。殺さんだろうけど殺してもいいんちゃうか。イエスかノーかで答えろよ。俺が濡れ衣着せられた事件、その犯行も、身代わりを仕立てるよう仕向けたのもてめえなんだな。答えろ。そうだイエスだ。そうか、てめえが、てめえが俺らの人生をめちゃくちゃにしやがったのか。いや、許してくれ。ローマは死んだが、今からでも私の力を使って罪を取り消そう。金も払う。100万、いや1000万ドルだ。どうだ、
これまでの人生を取り返すには十分な額だろう。子供が死んだよな。ふざけんな。金で俺の子供が帰ってくるのか。どこまで人をコケにしやがる。おいてめえ、千歳の素性をつかんでたな。あいつに関わる情報を全部捨てろ。そんで全部忘れろ。それを誓うなら見逃してやる。どうだ、誓うか。違う。まあこんな奴らの言うことは声もしない。全く信用ならんけどね。そうかい。まあ万が一誓いを破ってみろ。いつでもこいつをぶっ刺しに行ってやる。それにこのいい写真もばらまいてやるよ。楽しみにしとけ。ターボイズのあのボタン、ここでやれることは済んだみてえだ。帰ろうぜ。いいのか。良さげに見えるけど実際見るとちょっとゴテゴテかな。本当はぶっ殺してやりてえけどよ。あとニアウニアワンがこいつらと同じになりたがね。それにこいつやってもバラクーダが潰れるわけじゃねえだろ。千歳の情報がどこから漏れるか分かったもんじゃねえ。だったらこいつ生かしてきっちり管理させた方がいい。なんでそんなことあんたが。おめえにも命救われちまったからだよ。よく分かんねえけど、ドワイトに逆らって俺らをここに連れてきてくれたんだろ。本当は死ぬはずだった俺らを。ドワイトって今のやつ。その恩を返しただけだ。一番といいお前といい、これ以上借りを作るのはまっぴらごめんなんだ俺。おっとこまいじゃねえかトミー。気づくの遅えよバカ野郎。ふふふはええけど結局何も解決はせんかったよな。まあまだ4章だったからな。へえ、第五地区が巡り巡ってこんな町のど真ん中に繋がってたとはな。のんきなこと言ってんなよ。死ぬ思いしてまでバラクーダのボスに直談判した挙句収穫なしなんだぞ。なのに俺だけ用事が済んじまった。いいじゃねえか、それだけで行った甲斐があったってもんだ。それに心強い仲間もできたしね。よろしくね。俺たちを売ろうとしたけどな。あ、そういうこと言うんだ。結果的には助けてあげたじゃない。だな、おかげで助かったぜ。ありがとうな、じいちゃん。どういたしまして。イチさんは素直でよろしい。トミーも見習った方がいいよ。こいつ一番、おめえはお人よしすぎんだよ。ったか。経過はどうあれ、彼女に助けられたのは事実だ。それに茜さんを探すには千歳の協力は必要だろう。あら、受け入れてくれるのは嬉しいですけど、私は茜さん探しが済んだら用済み。ちゅうか、もともとは何なんだ。学生なのか。俺はあんたみたいなたくましい人間は嫌いじゃないぜ。そういう褒められ方したのは初めてかも。分かったよ。
俺も一番に銃向けた身だ。こいつにとやかく言う資格はねえさ。話がまとまったみたいで何よりね。それはそれとして、俺はこいつがいけすかねえけどな。あら残念。私はトミーのこと好きよ。うるせえ。こいつはどう思う、さんくせ。それはそう。きっとまだ隠してることがあるはずだ。俺の勘がそう言ってら。いい女には秘密の一つや二つはあるものよ。よろしくね、トミー。ちょっとでも怪しい行動してみろ。見張ってるからな。大丈夫。私男の人からジロジロ見られるの慣れてるから。こりゃちーちゃんの方が一枚言うあてみてえだな。うるせえ。じゃあ改めてよろしくな、ちーちゃん。よろしくな。こちらこそ。改めまして、藤宮千歳と申します。お世話になりますね。ここで仲間入り音楽か。春日さん、所持金のこと忘れてた。ありがとうよ。パスポートは？そうだ。お？へえ。微妙にこのホテルと離れてるんだよな。あ、千歳ポイントがいっぱい。富澤のこのポイントはもう終わらせたんだよな。サブクエは増えてないか。まあ、そしたら千歳のやつを見て回ろうかな。千歳関連を見てきましたよなんだけども、後々現れるつもりなのか、まだ3つぐらい残ってるのにこのマップ上では表記されてない。とりあえずリボルバー行こうかね。それが俺が持っている茜さんの情報の全てだ。相当な権力を持った組織から提供されたんだが、書かれているのは生年月日に住所程度の情報だけでな。なんでなんだろうな。桐生さんの組織ってあれだろ、007みたいなやつなんだろ。個人情報なんてちょちょいのちょいなんじゃねえのか。確かにな。一般人ほどむしろ情報は集めにくいということかもしれない。けどなんででかいところを狙われているかぐらいは。要人ほど常日頃マークされている分、情報も集まるからな。分かりそうなもんだけどな。ああ、なるほど。千歳、些細なことでもいい。資料に書かれてないことで何か知ってることはないか。一つ気がついたんだけど。ん？なんだよ。仕事のことが書いてないのよね、これ。仕事？子供は？そう、養護施設の所長だったのよ。実施じゃねえのか、やっぱり。ずいぶん長い間そこで働いてたの。沢城の頭、そんなこと一言も言ってなかったな。頭も知らなかったのか。まあ私も行ったことはないんだけどね。でも場所はわかるよ。何か手がかりがつかめるかもしれねえな。行ってみようぜ、その養護施設。こんな夜に。ああ、そうしよう。
な、そうだよな、普通。富澤と絆がすげえことになってから飲み屋で話してみようっていうのになってたけど、やっと出た感じだな。いらっしゃい。とマスターにプレゼント。あの、あと別の人の動画見てたら、このマスターもやっぱり過去作に出てた人らしいな。全然わからんのやけど。いらっしゃい。ふん。パイントグラス、全然わからんな。な、持ってた。あの、やっぱりこのプレゼントギフトセットは見つかけたら買っといた方が無難だな。いらっしゃい。しかし全然あの仲良くなり度が進んでるとは思えんのやけど。あれ、すげえ作ってもらえるようになったか。ありがとうよ。いらっしゃい。全種類作ってもらったかな。全然仲良くなれんな。よう、トミー、俺も一緒にいいか。ちょうど飲む相手が欲しいと思ってたとこだ。へへ、じゃ遠慮なく。今日も酒がしみるね。結構いける口なのか。どうかな。ハワイに来て早々酔いつぶされて全裸で放り出された身だ。あんまりでかい口叩ける立場じゃねえやな。あん時薬盛られてたわけじゃねえのか。そっちはどうなんだよ。たしなむ程度だ。一時期は嫌なことを忘れたくて酒に溺れてたけどな。もしかしてマリーさんのことが。奥さん、マリーさん。まあな。結婚してなかったんか。するつもりだったところ。どんな深い傷でも時間が経ちゃ塞がっていくもんだ。だからお前が裸で放り出されたこともそのうち笑い話になんだろ。もういい笑い話なってんだろ。こんなん言われたくないんじゃねえかと。あれはかすり傷ですらねえよ。あんなの組にいた頃は日常茶飯事だったからね。どんな日常だよそりゃ。周りからはどん底の一番って言われたんだ。その辺はちょっと年季が入ってんだぜ俺は。へえ、ベテランの苦労人ってわけか。バラクーダのせいで人生狂わされたのは何も俺とマリーだけじゃない。他にも連中の身代わりで罪着せられた人がたくさんいたらしいからな。ただ奴らにはめられた時、俺たちほど幸せの絶頂だった奴はいなかったろうな。マリーの腹には子供がいて、俺はあいつのためなら何だってやれる気でいた。悪い、思い出させちまったな。できるだけ遠い。このくらいはしょっちゅう思い出してるんだよ。選んだつもりだったけどな。でな、
こっからは俺とマリーの馴れ初めなんだけどさ。え、続けんのかよ。いいだろ、ここまで人に話したのは久しぶりだ。せっかくだから最後まで言わせろって。いや、まあおめえが構わねえなら喜んで聞かせてもらうよ。あれはもう十何年も前か。俺はその頃からタクシーの運転手やっててよ。休みになるとクラブに行ってナンパに精出してた。ほとんど成功したことはなかったけどな。ほとんど？まったくの間違いじゃねえのか。余計なちゃちゃ入れんなって割り割りで、ある晩声かけた子が彼氏持ちでさ、間の悪いことに俺もヘベレケに酔っ払ってて喧嘩になった。またその彼氏ってのがレスラーみてえなマッチョでよ、店の裏に引きずり込まれてボッコボコ。あん時はマジで死ぬんだと思ったよ。悲惨なナンパ失敗談だけどよ、マリーさんはいつ出てくるんだ。汗になって今出てくるから。ボロボロになって放り出された俺をたまたま見つけて手当てしてくれたのがそのマリーよ。マリーは会社の仲間と店に来てたらしくてな、俺なんかを助ける義理なんてこれっぽっちもなかった。なのによ、俺の死で服が汚れようがあいつは全然気にしないで面倒見てくれた。へえ、いい人なんだな。入るかね。あ、人生最悪の夜かと思いきや、マリーと出会った人生最高の夜だったってわけだ。そっから猛アタックしてさ、初めて俺の目の前に天使が来てくれたと思った。左だけ二重だな。けど俺にとっては最高の夜でも、マリーにとっちゃあれがケチのつけ始めだったのかもな。トミー、妊娠が分かってあいつが仕事辞めた途端、俺は無所に送られることになって、俺なんかと付き合い始めたからあいつは幸せな人生を送れたはずなのによ。おめえは何も悪くなかったろ、トミー。悪いのは無関係のおめえを巻き込んだバラクーダだ。それでもな、マリーを巻き込んじまったことには変わりねえからさ。なあトミー、彼女のことを探したりはしなかったのか。確かしばらくは無所まで面会に来てくれたんだろ。もちろん出所してから真っ先に探したよ。でもダメだった。二人で住んでた家から彼女のものだけが綺麗さっぱり持ち出されてたんだ。要するに探さないでくれってことだ。腹ん中の子が流れてマリーが一番辛かった時、俺はそのそばにいてやれなかった。だから彼女が何を思って姿消したとしても、やられた可能性はあるけど、俺にそのことをとやかく言う資格はねえそうかい、俺の人を見る目もまだまだだな。は？なんだそりゃ。初めて会った時、おめえは俺に銃向けて金をせびったろ。あん時はおめえのことをろくでもねえ野郎だくらいにしか思わなかったけどよ、やっぱ人それぞれ何かしら思ってもんを背負ってるんだって今教わったよそういや確かにお前に銃向けたな。そのことって俺謝ったっけ。別にもう気にしちゃいねえって。いや、いい機会だ。あ？あん時はすまなかった一番じゃあ一杯おごってもらわねえとな。これでチャラだ。もうよそであんな真似すんなよ多分な。キリュウちゃんはダメか。おい、
ありがとうよ。トゥルーで、オーシャンボーイズ、どこだろうね。ま、外に出たら出てるんだろうか。キリュウちゃん歌好きだもんな。違うとこか。まさかな、あるかもなと思ってみたら本当にあったな。あれはなんだ、思い出す機能か。じゃあ寝るか。ちょっとあの扉気になるな。外かな。出れるわけじゃねえか。これなんだ、あ、鳥の巣な。サブクエであった鳥の巣か。そしたらこの養護施設行くか。まあ遠いし乗るか。タクに。あずまめん。え、おい。ラジラ、ビデオな。なあ、ちいちゃんよ。ん？茜さんってよ、どんな人なんだい？なんでそんなこと聞くの？いやさ、俺にとって茜さんってやっぱ母親っつうよりも俺のおやっさんが惚れた人なんだよな。俺にとっておやっさんってのは人生の目標みてえな人だから、そんなおやっさんが惚れた相手ってのがどんな人だったのか気になってよ。なるほどね。なら私がどうこう言うのを聞くよりも、早いとこ茜さん見つけて直接お話しするのがいいと思うよ。変な先入観持たせちゃうのも嫌だし。そういうもんか。そういうもんよ。でも一番はいいね。え？何がだ？一番がどう感じてるかはさておき、実際茜さんは親御さんかもしれないわけでしょ。そういう家族に会いたいって思えることがいいなと思って。ちいちゃん。あ、おい、着いたみたいだぞ。決して羨ましい身の上ではないけどな、一番は。あのマーク、パレカナじゃねえか。パレカナ？ハワイのあちこちでボランティア活動やってる団体だよ。炊き出しとかビーチのゴミ拾いとか、いろいろな。ボランティアに興味あるなんて意外ね。一度パレカナのフードバンクに行ったことがあるんだ。フードバンク？スーパーやレストランの廃棄食材を集めてホームレスとかに配るんだよ。トミー、そんな活動してたのか。立派じゃねえか。ヤグダ、もらいに行ったんだよ。そっちかよ。何かご用でしょうか。突然押しかけてすみません。
俺たち、茜さんって女性のことで。もしかして見つかったんですか、茜さん。何を落としたんだ。まずい落としたけど。今でも所長なんかな。先ほどはすみません、てっきり警察の方々かと。見た目でちゃうの分かるだろ。こっちの方こそぬか喜びさせちまったみたいで。私ここで働いているデイナと申します。かれこれ20年も茜さんの下で働いてきました。そんなに。なのに突然いなくなってしまって。茜さんがいなくなったっていうのはいつのことなんですか。もう13日も前になります。書き置きが残されていて、それっきり。13日。書き置きの方だろ。ちーちゃんが茜さんがいなくなったって言ってたのとちょうど同じタイミングだな。そうだね。レイナさん、書き置きには何て。事情があり退職しますって一言だけ。雇われ所長だったんか。責任感の強いあの人がそれだけでいなくなるなんてありえない。でも字は確かに茜さんのものでした。じゃあ自分から姿をくらました可能性も出てきたな。でも筆跡鑑定で書き置きが本人のものと判断されて、なら事件性はないということで詳しい捜査はしてもらえないままなんです。あの、何度も聞かれたことだとは思うんですが、茜さんの行き先に何か心当たりは。いえ、残念ですが。そうですか。Miss Dana, you won't believe it! Yeah, the tomatoes we planted turned out huge! Wow, I see that. Why don't you share some with our guests? Okay! Huh? Here you go! Oh, arigato na!こりゃうまそうだ。施設の畑で栽培しているんです。へえ。Who are they? They're a friend of Akane's. Really? Does that mean Miss Akane's coming back? Sweetie, that's still gonna take some time. Oh, how long? I really want to see her again. I wish I could give you an answer. 子供の顔がすげえ。Hey, I know.Why don't you go fetch a watermelon too? Find the biggest one you can. だけどすげえアジア人だよな。アジア人の子しかおらん。アカネさん。ここの子にとってアカネさんは母親同然ですから。時々アカネさんのことをハワイ一の子だくさんなんて言う人もいるんですよ。アカネさんが面倒を見た子は。もう100人以上はいるんじゃないかしら。そんなにたくさん。ええ、ここで働いてもう40年になりますからね。40年。彼女が日本を脱出して数年後にはここで働き始めたことになるな。その辺の事情ペラペラ喋ってえのか。沢城の頭が茜さんに会った時には彼女はもうここで働いていた。ここの子供たちのためにハワイに残ったってのか。デイナさん、茜さんの過去のことで何か聞いていることは。いえ、ご自分のことは話さない人だったので失踪前、茜さんが誰かと揉めたり恨まれていた様子は。茜さんに限ってそんなことは。あの人は誰よりも競技に沿って生きてましたから。競技ちゃんと生きてたからって。パレカナの競技です。私たちはネレシンの教えに従い生きるパレカナ教の信徒なんです。誰かと揉める時はあるような。ああ、そうだったのか。パレカナってのはボランティアグループだと思ってたぜ。最近はそう思われている方も多いですね。ですがこれでもハワイで数百年の歴史を持つ教団なんです。そうなんだ。へえ、数百年か。年季入ってんだな。ええ、
パレカナはネレという火山の女神への信仰が起源とされています。火山信仰か。確かにハワイは活火山で有名だな。地震どうなんだろうな、ハワイに住む私たちの生活は古くから火山の動向に大きく左右されてきました。火山は私たちにとって恐怖と破壊の象徴であり、それと同時に恵みと再生の象徴でもあるんです。その壮大な存在感に神格を見出すのは人としてごく自然な流れなのだと思います。ええ、日本の火山信仰もよく似た思想がありますね。なるほどな、万国共通の感覚ってやつなのかもな。人間の力じゃどうにもならねえっていうのかな。私たちはネレ神が心穏やかに過ごせるよう常に自然の声に耳を傾けて生活しています。もしも人間が自然や火を粗末に扱おうものなら、この噴火が起こってるとかいうのを言い出すとちょっとダメだよな。だからパレカナのマークは火の形をしてるんですね。はい、パレカナにとって火はとても神聖なものです。京都の家や施設では絶えず火を灯して消えないよう心がけています。あんま良くないな。ああ、そういえば茜さんの寝室にろうそく型の LED ライトがあった。まあそれならいいけど、もしかしてあれって、茜さんぐらいのお年になると火の不始末があると怖いですからね。そういう簡略化したものを備える方も大勢いらっしゃいますし、教団としてもそうしたやり方を推奨しています。柔軟さがあった。火は神聖なものか。さっき子供たちが火の前では静かにしたのはそういうわけか。よく見てたな。ええ、風で消さないように幼い頃から習慣づいているんです。へえ、でもなんでまた養護施設を運営してるんです？これも教義に基づくものです。火山信仰を起源としてパレカナでは自然とその中に生きる他者にも慈愛を持って接することを定めているんです。そうすることでネレ神の住まう世界に近づけると。それで養護施設か、大したもんだ。他にもホームレスの皆さんへのシェルターや母子家庭への支援施設など数カ所を運営しているんですよ。俺パレカナのフードバンクに飯もらいに行ったことがあるぜ。だけど全然勧誘されなかったな。不況のための行動ではありませんから。何の見返りも求めないか。随分と立派な教祖様だな。ここの子供たちはパレカナの信者の運営資金どうしてるんだ？強制ではありません。ただスタッフが京都ですので、子供たちは自然と影響を受けて京都になることを希望します。まあ、それはそうだよな。特に茜さんの影響は強いと思います。みんな茜さんのことが好きですから。信仰心が強かったんですね、茜さん。反抗期どうだろうな。あの人に欲があるとすれば、弱き者を救いたいという願いくらいです。だから感謝されこそすれ、恨まれたりするようなことは決してありません。それは絶対とは言えんよな。だからどうして姿を消したのか全く見当がつきません。ここでも茜さんの手がかりはなしか。恨みなんて知らん間に使う可能性もあるような。All right, Dana. We've grabbed all we can. So I'm gonna haul this over to the food bank. Hey, thanks, Callan. Any chance we can throw in some meat or fish to go with it? I wish. But I don't see any fishermen or butchers around here. Think we're good to go with what we got? Well, I guess this'll just have to do then. まさかの釣りか？あの、何かお困りごとっすか？今日はうちがフードバンクの食べ物を担当する日なんです。野菜は提供できるんですが、それだけでは栄養が足りません。以前は茜さんが声をかけていろんなお店が食べ物を持ってきてくれたんですが、彼女がいなくなってからパッタリと提供が止まってしまって。正直茜さんの人望で食べ物が集まっていたんです。お恥ずかしい話、僕らはどこにどう声をかけたらいいかもわからないありさまでして。ありだったら俺たちにやらせてくれねえか？え、手当たり次第に。食べ物集めだよ。俺たちがハワイ中を回って声をかけてみるぜ。
なんで春日さんが？別にボランティア精神とかそんなんじゃねえさ。ただもしかすると茜さんの手がかりがつかめるかもしれねえと思ってよ。確かにな、茜さんのルーティーンをたどってみるってのは悪くないかもしれねえ。いいんじゃないか。現状他にやれることもなさそうだ。ただやる以上は迷惑かけられねえぞ。そりゃもうやるからには全力でやらせてもらいます。なるほど、わかりました。時間大丈夫なのか。ではお言葉に甘えさせていただきます。カロンさん、彼らをフードバンクのステーションまで案内してあげてください。わかりました。お願いしたいことは非常に簡単です。野菜の量すごくない？もらった食べ物をここに集めてほしいんです。ただ一つだけ決まりがありまして。食べ物なら何でもいいというわけではありません。ハワイ産のものだけでお願いします。ハワイ産の食べ物だけ？ハレカナはハワイの自然との共存をモットーとしています。だから食べ物に関しても地産地消を理想としてるんです。なので魚でも肉でもハワイのものをいただいてきてください。なるほどな。じゃあ始めるか。言うな。ヤシをめちゃめちゃ持ってんだけど。任せとけ。あの西の強いとこかな。そういや、あ、ちゃうかった。微妙な距離だけど、ハワイも意外と醤油って使われてるんだな。海外に行ったら醤油はないと思ってたから意外だったぜ。それはハワイがちょっと特別かもね。日本からの移民が持ち込んだらしいし。へえ、そういうことだったのか。でも日本の醤油とはちょっと味が違う気もするんだよな。そんなこと言ったら日本でも地域によって味が違うだろう。それはそう。そうでしたっけ。ああ、九州の醤油は甘いんだぜ。え、甘い？ああ、だから煮物も甘くなるんだ。俺も最初は少し驚いたな。まあ今となっちゃその味も好きになって、たまに無性に食べたくなったりするぜ。敵が来てる。なるほどな。じゃあいずれ俺らもハワイの醤油が恋しくなるかもしれないってことか。そうかもね。How's it, my man? Hey, what you... Roger that. Beat her in. よな、この外国人のあだ名。リックのリッキー。キンバリーをキムとかぐらいならまだわからんことないけど。ギッ、
まあ、芝くんだろうな。待て。店とは関係ないってことを、ね、大丈夫かな。おっちゃんのちのちやられんかな。もうトップ叩いてるからな、今さらだよな。リフの技やってみるか。決めに行くよ。よっしゃ。踊ってくださる？喜んで。そうなんだ。ガンガン行く。一緒にやる？まだ一緒にやってる。近くに来たからか。調子がいいぜ。調子出てきたぞ。寝てるわ。状況だけは勝ってやるよ。ほんまかな。下っ端ほど報復に来そうだけどな。ありがとな。